自己流ミニマリストのリアルです。協力助っ人おじとお昼ご飯を食べて戻ってまいりました、はい、今おじさんに連れられてご飯食べてね帰ってきましたよ。もうお腹いっぱい、めっちゃ食べさせられた。食べさせられた言うな。もう勧められたら断れないからね。私勧められたら食べる、出されたものは食べる。肉うどんにバッテラからおにぎりからおっちゃんいっぱい取ってくるから、おじのせいにしてますけれども、基本食いしん坊なリアルです。帰宅後のうがい失礼します。そう言いながらまたビスケット食べようとしてるんですけど、毎食後にデザートいります。食べよう半分ね。はい、リアル選手、袋から出したるは前田製菓の新リサーチでございます。もうね、食後はもうこういうので癒されないと気が済まない。あたり前田のクラッカーの会社前田製菓さんがいろんなね商品を出しておられて、お気に入りなのがこの新リサーチっていうチョコレートの入ったビスケットですね。それを今これ食べてます。今日行ったお店ね、さっきおじと行ったお店の話ですね。栗原はるみさんのサインがあったよ。私結構好きです。一時ハマってね、レシピを片っ端から作ってました。なんか有名なお店やったみたいで美味しかった。おうどんあんまり普段ねうどん食べないけど、一応これでも小麦は控えめにしてて、ゆるくグルテンフリーね。たまにうどんもね、ストイックにやりすぎてね体壊したりしたんで、今は控えめにって感じでやってます。何食食べた、何回食べた。前回の動画でも話しましたけど、この時期は1日にね3食4食食べてましたよ。ご飯って感じは3回目か。もう3回ですよ。夜ご飯これ食べたら4回。実家の片付けでせっかく痩せてた体重が、おやつは入れてないけどね、おじのおかげで逆戻り、うん、最近はおじと会ってないのでまたね痩せてきましたよ。しょうもないこと言ってんと。やりますか。そうですね、歯も磨きたくなってきた。またまた YouTube で歯磨くんか。これ布団終わってからにしようかな。好きにしたらええけど撮影せんでええからな。ちょっとこれで仕分けしていきます。はい、頑張るよ。あー、お腹いっぱいだわ。そんなことは聞いてない。もうこれ帽子厚苦しいから取ろうか。それも聞いてない。いいかな。はよやれー。ちんたら歩くなー。ちょ、マジではよやって。ちょっとなんか、汗が引いて、あれだから。もうええ、カットする。ん？お腹いっぱいやわ、もう動き気がせん。これ間間カットしてますけど、まだ言うてますからこれ。さっきまで暑かったのに。これはなんと2020年6月3日の映像です。夜ご飯作るの嫌、お腹いっぱいすぎて。もう作らんかったらええねん、とにかく早くしよう。どこ行ったんや。さあ、戻ってきた。こちゃこちゃ言うてんと、おっちゃんが帰ってくるまでこれやって驚かせる作戦しなくちゃ。いや、みんな待ちくたびれてる。頑張るぞ。もっと頑張れ。おおバカけら、切れるぞ。もっと入れろ。ご飯食べてね、ちょっと間延びしてやる気減退してる。それもリアルにお届けしといた。それがリアルの流儀。お腹いっぱい。どんだけ食べんねん、これ太るわ。実家の片付けダイエットとか言いながら、実家の片付け激太りかっこつかんわそれ。うどん太り、毎日食べすぎ、炭水化物太り、おじからの餌太り、腰が痛い、話飛びます。それもリアルの流儀、皆さんわかってる。おじがわしの履いてたスリッパがない言うてね探してたんですよ。これね、私が大学の時に買い揃えた、あの家具と一緒に買い揃えたバレンチノガラバーニ、またガラバーニのクッションカバーとかベッドカバーとかセットのやつがあるんですよ。この辺もそれに合わせて買ったのかな。これそんな小花柄のやつをね使ってた。これベッドカバーもある。この辺はもしかしたら売れるかもしれないね、洗濯して。この赤の可愛らしい方はおじが持って帰ったよ。これはボロ切れだ。ボロ切れは捨てました。この時は寄付とかねできてなかったんです、すいません。もう完全に動きが鈍くなって、これ散々働いた後なんでね。チカチカ落としな、多めに見てやってね。カーテンかな、これカーテンもめっちゃあった。カーテンとテーブルクロスみたいなやつと一緒にしとくか。布団カバー、ベッドマット、何の話してたんやったかな。さっき途中でね、おじさん帰ってきて途中になったような気がする。今回の動画はおしゃべりメインです。
って、いつもか。何だったかな。布団の話したね。2枚合わせの。洗濯できないと嫌っていう。ディノスで買ったやつ。クリーニングできないと嫌っていう。家でできた方がいいよねっていうお話。2枚合わせの布団にしてますよって。羽毛布団やなくてね。なんか話してなかったっけ。はい、思い出そう。脳トレ脳トレ。これ綺麗ような気がするな。あ、これ母が溜め込んだ布団。綺麗のだけ持って帰ろうとしてる。家に持って帰って全部洗濯しました。ドラム式洗濯乾燥機買ってよかった。大きめのにして正解でした。綺麗やと思って帰ろう。そして古いやつは捨てるのよ。母が入ってる施設に寄付します。バスタオルはね、おじさんが犬飼ってはるから、その犬のベッドの下、ベッドの下に潜るのが好きなんだって。でベッドの下に引いてるらしいんだけど、それをこれに変えようかなって言ってたわ。だから利用してくれる人ができたからよかった。罪悪感持たずに手放せる。なんか母が使えそうやな。母は認知症っていうわけでもなく、もともとこだわりがすごく強いんですよ。でなんかね、持ってこいって言うんですけど、こういうやつじゃなきゃダメっていうのがすごいあって、それにね振り回されてます私。これはうち私が使ってもいいな。ブルー。ちょっと黄緑は嫌やけど。私は私でこだわりがあって、色とか柄とかうるさいです。帰って考えよう。もう明らかに寝不足でちょっと疲れてるわ。それは2ヶ月半後の今も。今日は早く寝よう。編集してる今も2時半よ。そう、お風呂の話してなかったっけ。してたしてた、いろんな話をしてました。入浴、そうそうそう。これ前の話とどうやって編集でつなげんねんって感じですけどね。それはもう得意技となりつつある吹き込みでなんとかカバーすんねん。どうやったらお風呂に入りたくなるか。長湯、湯船に使ってリラックスできるか。うん、そんな話もしてたな。読書は本が傷むし、傷んでいい本は持って入ってもカタログとかそんなのは飽きるだろうしっていう話で、どこまで言ったんだかな。ほんでやっぱり音楽違う。そっからは話せてないねん。まあ YouTube、 タブレットで YouTube とか理想やけど。そう、それタブレットも高そうやしなとか思って。水も心配。音楽、私車に乗った時に音楽いつも聴いてたんですけど、めっちゃ好きやった。車に乗ることなくなったから音楽聴けてなくて、私の好きな韓流スターのジュンスのね、大好きジュンス曲もなかなか聴けてなかったんですよ。それは寂しい。それをお風呂の中で聴いたらどうやろうかと。そしたらね、ずっと聴いてられるから、ジュンスのとこやったら。せやな、聞き入ってしまうわ。湯船の中で寝てしまうかもしれん。バラードとか聴いとったらダンス曲でノリノリに踊り狂うかもよ。それやったらいいかもと思って、 Bluetooth の防水のスピーカーを昨日の夜ネット注文しました。買って正解。それを言いたかったん。多分やっと言えた。言えてないでしょ今言えたやん。そこまで多分いけてないでしょ。それを話したかった。そのスピーカーも含めてガジェット類のね、おすすめを紹介したい。なんか最近ね、あんまり物を買いたくないと言いながらね、そういうなんていうガジェット類、この YouTube 始めたこともあり、スマホを新調したりとかね、そこから始まり、ガジェット類ね結構買ってますよ。そう、買い物もしてる。失敗もいっぱいしてる。三脚とか足が折れたり。それは失敗というかもはや事故。スマホのホルダーのところ、そう、肝心なところ、折れたり落としてね。この間 YouTube 撮ってる時にパタンと落ちて、過去動画に衝撃映像残ってるよ。買ったばっかりのやつポロって取れて、それ同じのを買い足して今そこについてるんですけど、折れたのはそこだけじゃないの。そのつけてある、そのホルダーのその下につけてあるこうってるやつがポキッと折れて、それでそれに変わるものをと思って昨日注文したのに、ここに来てあのライトの、ソーラーライトの下の足がこれ使えるんちゃうかっていうね、それで持って帰ってるっていう。前回の動画で喜んでた戦利品です。全部話がここでつながりましたね。せやな。あ、おじ帰ってきた。まだ続くからね、リアルバレないようにね。はい、本日は長いです。この動画も長いですどうしよう、また動画が溜まっていく。今4時、結構今日長いね。いつもおじさんとは早く帰らなあかんって言ってね、早く切り上げるから一日の作業時間が短いんですけど、今日はね、大きな家具を持ち出したりとかね、おじさんがしてはるから長くて、またね出ていかはりました。撮影のチャンスにはなるんですけど、編集頑張る。
かなり片付きましたよ。これちょっとルームツアーします。ちょっとじゃあアウトカメラで、どっから行こうか。もう今ここにいるところからやりますか。今いるところから食器類をこのテーブルの上と、このテーブルの上、食器以外のものもありますけど、それとここに固めました。捨てたものと持って帰ったものとかあげたものもあるんですけど、今これだけで、布団ちょっとまだ全部整理しきれてませんけど、畳んで仕分けして、でおっちゃんが持って帰るやつ、ガラバーにね、部屋メルヘンチックな、メルヘン親父になるらしくて、70半ばで、私が大学時代の時に使ってた妖精のタイルの絵が入ってるね、スクリューのこの棒がね、要所要所使われてる、あのスペイン製の家具、2階の端っこの部屋です、おそらくスペイン製の家具、過去動画見てね、あれをね持って帰って、この私もその時に使ってたカーテンとかね、ファブリック類、これを使ってね、部屋模様替えするそうですよ。想像したら笑けるね。赤がいっぱいある、カーちゃんはこれか、みんなに聞いても見えへんやろ、殺虫剤殺虫剤、田舎には必須の緊張る、もう虫大嫌い、ごめんね愛せない、どこ行ったな、どこ行ったか分かれへん、おい緊張る、でこの辺ちょっとね美しくないから今から片付ける、新聞とか段ボールとか、片付け途中も美しく、捨てるのに使うやつで、この辺ねちょっと布団母に聞いているかいらへんかで、あと処分しようかなと思って、でこの辺ね今日持って帰ってはらへんけど、お盆類とか、この横の収納のとこはどうすんやろ、なくなってんの、ほらすっからかん、ちょっと一箇所にかさ固めていかなあかんね、でこのソファーもね、この手前のはおじさん持って帰るって、おじの部下やった、で向こうの大きい家具も親戚のね人にいるかどうか聞くらしいですわ、おじの知り合いやった、なんかもうメルカリで売るも何も、もうねおじがさばいてくれる、全部もらい手が決まりそう、いろいろ植木関係とかもみんなね持って行ってくれた、この辺見て玄関、ほらこここそすっからかん、もうなんか声がハウリングしてる、あっけなくあっという間に終わってしまった、この辺はちょっと持って帰るやつとか、近所にね挨拶行くやつとか、トラヤの羊羹置いてあるから散らかってるけど、これスリッパもね今来はる人の作業する人の分だけ、分だけとか残ってるスリッパ全部置いてあるんですけど、この辺水はねちょっとずつ持って帰って、ここはもうゴミですよ、ゴミガラクタ、いるもんはもしあったら持って行ってくださいみたいな感じで置いてあって、ゴミとね、でちょっと2階行ってみますか、ちゃんと見てないんだけど、私おじが仲間を連れてきて、家具はなくなってガランとしてると思うんですけど、貝らしい家具持って帰りました、もう電気もついたままか、これ明るいだけ、わ見てこれ開かずの間やったとこ、未公開部屋、すっからかーんやん、これぞまさしくすっからかーん、マットが残ってるだけ気持ちいい ね、 ねこのマットもいいマットなんやけどね、まあでも古い、置いていかはったね、そしてめっちゃ重いのこれ、これまあ中が筒抜けやからね、筒抜けっていうか丸見え、リアルベアで隠しといた、まだもうちょっといるみたいやから、まだちょっと換気しとこうかな、ねもうすっからかーん、何もない、電気とかもそのままでいいやろし、ここも、あ、こういうのどうすんやろ、これも空にせなあかんね、どうすんだろう、心配せんでもおじが捨てる、あ、これも持って帰る言ってたけど、大半のもの持って帰った、あ、でも車であれすんのかな、まだなんかいろいろあるやん、いや最初に比べりゃあた、これ下に運ぼうかな、またうん、あんた頑張りすぎ、布団とかマットレス、これこのマットレス、いつのマットレスなんやろな、持って帰ってもええな、私買っても使ってないっていういつものパターン、母のね、持って帰ってみたけど結局捨てました、悩むとこですね、捨てるのも悩んだわ、でここはもうあの隣の部屋から本とか持ってきて、逆に散らかったね、下から靴を持ってきて出したりとかしてて、全員集合、うん、ここもうちょっと雑貨を片付けなあかん、この辺ももう洗濯バサミとあれしかない、あれって何、ビニール、ちょっとおじさんが持って帰るやつを支度してあげようか、これなんかあちこちに散らばらしてはる、それは耐えられない、この辺ね、あとまだまだあるな、ここここここれ全部うちにある、服狙ってはるけどみんないやこれはネタね、なんかいろいろあるわ、もらってもらって喜んでもらえたら最高、まだあるよ、大物が、小物も、まあ、まだまだ先は長いって感じかな、そうあとちょっとがね、ここも、あここせやったここや、気づいちゃいました、のーのーです、ちょっとどうしようかな、やるしかない、この人は何やったかな、そこは割と早めに終わってる、うん、こんな感じだから、ざーっと片付けつつ、さっきのあの下
ここちょっと出そうかな。基本は全出し。おじさん帰ってくるまでに。やることいっぱい。ね。ちょっとざっくり下を仕上げましょう。まあでもね、すごいでしょ。あの一番最後に手をつけたあのね、未開の地。あそこがもう一番に片付くとは思わへんかったわ。追い上げすごかった。ね。こんな感じですよ。じゃあちょっとね、全体を整えて2階に移動したいと思います。もうちょっとね、編集が大変だから、もうその整えてる姿はもう撮らないで。いきますね。はい。では後ほど、頑張ります。ちょっとね、具合悪かったから、もうなんか動画撮るのも休憩しようと思ったんやけど、なんだかんだ言いながら着々とね、進んでってるし、記録しとかないともったいないかなと思って。皆さんにも見てほしいし。画面、ブレブレで喋っても、あかんね。今日も皆さん寄ったでしょ。ブレブレになるよね。酔い止めいるわ。と言ってもこんな、私だけ撮ったってしゃあないんやけど。せやで、あんただけ見てもしゃあないね。レースどうしようかな、レース。急に捨て勝つ。なんかレース欲しい言うてる人いたけどさ。メルカリで買いたいって、本当かどうかわからんけど。綺麗っちゃ綺麗けど。マキシマリスト時代にこれ使ってたかも。どうしよう。レースはこれまでにポイポイ捨てたからね。これとかね。レースで飾り付けたりしたら綺麗けど。持って帰ってみる？私はいらんよ。洗濯して。どうしよう。まあ、いろいろ試行錯誤しながらメルカリで売ろうか。ん？はい、次。もうおっちゃんも帰ってくると思うから。なんかもう言葉が出なくなってるね。相当疲れてるよこれ。はい、2倍速。掃除機はもう気になるとこだけ。大掛かりにはやれないからね。途中になるの嫌やからね。ちょっとゴミをと言いつつまさかのまとめる力仕事やっちゃうのか。これ全部入っちゃってる。入っちゃってるっていうかよろけてるし、一緒にまとめたんやけどな、これ。ほい。もう置いてあるかな。ちょっと置いてくる。これ前回の動画の続きなんですけれども、もうすでにね、階段を20往復ぐらいしてますから、もっとかな。せっかく下も種類別にしたのに、まだこれ持っていったら、まだどちらがある。そしたらまた分類するのみ。あんた好きやろ。ダンボールとこれ。これの更新方がいいかも。これを気がついた時に突然持って降りるようにしなあかんのかな。今また全部持っていくの大変やで。掃除グッズ持って降りようか。掃除グッズ。掃除関係のグッズもいっぱいありますわ。これ1階に降りて上がってくるのめっちゃ早いですけど、間カットしてますからね。騒がしな。全部下に持って降りるよ、この掃除グッズね。持って降りる。よいしょ。ああ、そうだ。これ数えてないけど、全部合わせて何往復したんやろ。さっきの布団の時と合わせてね。お百度参りか。持って帰れるようにいろいろと準備しといた方がいいと思うねんけど。おじはせっかちやからね。私も焦るし。どうしようかな。どうしようかなって支度するしかないでしょ。おっちゃんどちらかしすぎやろ、これ。ベルト。これベルト、ベルト。まあ男の人でね、きっちり片付ける人は少ないかな。ちゃんと綺麗にまとめてあるんやから私。夫も綺麗好きやけど、まあ大雑把やし、息子に至ってはカオスやし、亡き父は几帳面だった。カバンを手の頃にして持って帰るか。カバンを。はい、次はカバンね。もう限界までチャレンジ。今日さ、入れるもん持ってきてないから、これをさ、大きいのからあのマトリョーシカの要領で入れてったらどうでしょう。リアルの好きなマトリョーシカ状態。おっちゃんこれ使うかな。なんか押し付けるのも嫌やし、遠慮気味に聞いたら持って帰ってくれた。とりあえず入れていこうか、順番に。せやね、嫁入り先は後からゆっくり考えたらええ。悩んどったら日が暮れる。旅行用バッグに。長いためやな。旅行用バッグにまとめるっていうことね。売ってもええねんけど。もう全部売ってもええねん、これ。ここにあるやつ。とりあえず持って帰るか。
そう言うて持って帰ってきた荷物がうちの家を占拠してる。片付けていかないとね、ダメだから家をね。そうなのよ、片付けなくちゃいけないのよ、自分のマンションを。いらんものがいっぱいあると思うんだけどね。これももっとあったんですよ、だいぶ減らしてのこれ。なんかね、もう思考回路が停止停止、考えられへんなってる。そらそうやろ、物を捨てるってすごい頭使うじゃないですか。もうね、こんだけ疲れるともう何がなんだかわからない。すごい、もう停滞するぐらいやったらもうね、全部一回持って帰って家でゆっくり考えますわ。もうこの家を早く引き渡さないといけないからね。1ヶ月後に引き渡しです。いらんもんいっぱいあるけど、とりあえず下に持って降りてから考えてもいいです。なんか早くここを片付けたい気分。下もまあ実家の片付けをやり始めてから家を急遽売ることになりましたね。えメルカリもめんどくさいけど頑張らなね。今年の4月に引っ越ししてきたんですけれども、暑い、締め切ってるからメルカリはその時からストップしちゃってて、4ヶ月ぶりぐらいに始めることができましたよ最近ね。とりあえず毎日1点以上出品するっていうように決めてて、今はね簡単に出品できる本をね集中出品中でございます。母はねこの間も病院行く時にねおしゃれしてきてたんですよ。それなのにカバンだけがものすごいしょぼこってね、なんかかわいそうやった。うちの母は超わがままなので、私が何か買ってきたりしてもまあ満足することないんですよ。無駄なお金を使わないようにここからカバンをね見繕って持って行ったりしてたんですけど、全部却下食らってました。だからここからね使えるものがあったらいいなと思って、さっきあった黄色いバッグとかね、黒いトートとかね、なんやろな気に入るのは母が。どれも却下されて、結局ねいつも使ってるのは高島屋でお中元お歳暮送るときにもらったようなチャチーカバンですよ。どのぐらい売れるんやろこれ。じゃ送料はペイできるようにしないとね。損したら意味ないしね。この辺のエコバッグ使ったらどうやろうか。持って帰るのにね。しかしそのエコバッグすごい柄やな。エコバッグに入るカバンが1個っていう、ね、いやその大きさでは1個も入らへん。そんなんなんかもうなんか無料のサンプルでもらったようなカバンいらんと思うんだけど、母は好きよ。とりあえずゴミ袋も持ってきてないから下へ持って降りていって、すでに持ち帰ってるものもまだ手つかず、委託業者も考えてます。下で考えるわ。また長いためやな。おっちゃんが帰ってきたらさできひんからね。おしゃれとかファッションに関するものと書類に関しては一人でやりたい。あと写真も。なんか今おっちゃんの友達2人来たんですけど、80手前のおっちゃん3人で家具全部持って行きましたよ。すごくない？80前のおじいさんさ、大きな家具さ運べるんやね。びっくらこきました。げーと思って。田舎のじいちゃん若い。うちの旦那なんか何にもできはらへんで。出た旦那ディスリ。すぐうちの旦那引き合いに出してくるけど、ネタとして定番。何にもできはらへんで。うちの旦那見事なぐらいできはらへん。何も知らはらへん。50半ば約10個上。何の役にも立たへん。それを言っちゃおしまいよ。まあね。フォローフォロー。一家のために単身赴任先でコロナで帰ってこれずとも、かわいそうにね、家族のために稼いでくれてるだけで私はありがたいと思っていますけれども。いやこれは本気で思ってる。ですけれども、そういう時はすぐ主人と比較をしてしまい、はいすいません、うちの人は何もできへんけどってすぐ思ってしまいます。すいません、反省しております。これもネタのうちの一つでございます。私もそう言うたんやけどな。私も至らない嫁でございます。そうこれもモテる。お互い様ということでね。はい、感謝は目いっぱいしておりますしね。ふざけてないよ。愛すべき夫でございます。腹立ちますけどね。なるべくしてなった運命の相手やと思っとります。知らんけど。この知らんけどの使い方は合ってると思うで。とりあえずまとまりはしたけども、もっと大きいのにね入れたいけど、あの旅行バッグに入れてったのか。この上まだバッグある。スーツケースはある。そうスーツケースもこの辺になんかこれ映ってる。大丈夫映ってる。なんかまだ書類とかあるんちゃうか。これ何、嫌な予感するなこれ。このカバンの部品かな。そういうのやったら別にいいけどな。もう書類は増やしたくないで。なんか
逆に金目のものやったら嬉しい。保冷バッグ。ゴミゴミゴミ。なんでこんなとこに保冷バッグ？ねえ、もうすべてが被ってそうな気がしてね、私潔癖症やから。そしてファブリーズも無理。気持ち悪いんですよ。でももう綺麗けどな。うん、綺麗な、売れるな。罪やしね。売ろうか。せやな。持って帰って。もういっぱい持って帰ってるからね。まとめて売ったらどうやろ。メルカリじゃなくてね。なんかもう形が崩れそうやな、カバンの。いいカバンの。これ、バラバラで入れた方がいいかもな。なあ、もうカバン飽きた。映ってんでしょうかね、そこに。だから映ってるって言うてるやん。もう飽きてきたからおやつ食べるわ。これいいカバンもある。ふーん。でも私も母ももう使わないであろうってカバンですわ。そうなんや。私は今おやつにホットク食べてんねん。韓国広場で取り寄せたやつな。コーヒーも、あ、飲んじゃうよ。ふざけてても終わらへんな。いや、もうほんまに休憩してんねん、これ。とりあえずこれで持って降りて。今日の動画長いから。一応まとまりはしたから。動画はまとまってへんねん。4つ。今日は。手ぶらできたから、これで帰ったらどうやろう。おじの送迎ありやろ？ちょっと下に持っておりますわ。はい。ご苦労さん、階段気ぃつけや。映ってたんかな？まだ気にしとんのかい。ここにこんな。え、何今度は。これユニクロ違う？ユニクロのヒートテック。わお。とか。ヒートテックの宝石箱や。これ。ユニクロまだ残っとったんやな。なんかもうユニクロ全部処分したよ、もう。売れるとか言いながら、もう薄利多売やろうし、売る作業が大変やからっつって。そうね、時給換算したらやる価値ないかもしれんね。いろんないっぱい捨てたけど、あのおっちゃんに処分頼んだらみんなもらえてあったかもな。そらあったやろ、ね、でもね、そんなことしてたら多分ここまで片付いてなかったと思うわ。ここまでの2ヶ月を振り返る。ある程度最初の段階から私が片付けしてたからこれスムーズに進むけど、あの一番最初の段階からこのおじさんとやっとったらここまでスムーズに進んでなかったと私は思う。性格的にもね。あの自画自賛じゃないけどね。それは違うな。自己評価してるわけじゃないけど。違う違う。やっぱり私もこだわりあるし、マイペースにやりたい時もやりたいこともあるし、仕切られたりするのは実は苦手、うん、もうある程度こう見通しが立ってたからね。今となってはこうおじさんに合わせつつできるし、こう私の力ではどうにもならないようなことを今手助けしてくれてるから、すごいなんかバランスがいいっていうかね。余裕がある。ゴミの処理、私がまとめてあったゴミとか、私が目星つけてあったゴミとか、どれをいらんねや、どれを捨てるんやと、これとこれとこれ捨ててっつって、はいはいっつって捨ててくれて、おじに引っ張られてるようで私が引っ張ってるみたいな。大きな家具どうしようっつったらほぼ引き取ってくれて。本当はメルカリで家具も売るつもりやったんやけど、ね、ちょっとめんどくさいなと思ってて、まあね、おじが喜んでくれるんやったらもらってくれた方が嬉しかったかな。その最初のもうゴミだらけの段階からやったらもう大変やったと思う。いや、もう思い出したくもないわ。なんか片付け変態とか言ってね、片付けるの好きやからとか言ってやってたけど、私がやらな誰がすんねんって。なんかもう編集しながら自分で、ようこれ一人でやってるよなって。いや、それは世の中にはね、すごいゴミ屋敷いっぱいあるし、私なんかよりももっと大変な思いしてる人、それはもう山のようにあると思うんやけど、私が一番大変やし、私だけがなんでこんな思いせなあかんのって、いや、それ思う時もあるんですよ、正直。辛い時は。基本的に不幸体質。特にね、あの書類の時なんでね。なんで私こんなことをせなあかんのってなりましたけど、もう完全にね、まだ終わってませんけどね。でも必要書類は全部探し出したから。だけど、基本的にはまだもっとね、もう汚くて、ヒーヒー言いながらやってらっしゃる方いっぱいいると思うし。どっちが大変とかやないと思う。あんたなんか楽な方やでって。ゴミ屋敷って。書いてるけど、ピッてクリックしたら、何よこれ、全然片付いてるやん、綺麗やんとかって思う人もいると思う。新しいタイプのゴミ屋敷やなって言ってくれてる人いた。だけど、自分でね、過去のやつとか編集とかしてて、だってまだこれ今日12回目やけど、動画上げてんのまだ4回目のやつやからね、4日目のやつなんですよ。だから、ようやってきたなと思ってね、自分でも思います。編集中の自分も思います。いいの、もう自分でそう思ってたら。
せやで。自分を褒めるんや。頑張ってる自分を褒めるんや。自分で自分を褒めへんかったら誰が褒めてくれんねんって話よ。何が言いたかったんかな、わからへんけど。自己肯定感アップさせるっちゅう話や。ね、まあでも終わりが見えてきた、だいぶ。その家ではな。頑張りますよ。私も頑張るで。もう今日も疲れててね、もう。何喋ってるかよくわかりませんけど。大丈夫、私がフォローしてる。頑張ります。一緒に頑張るよって、一人やけどな。ちょっと一回切ります。はい、次はまた一階に移動。下の持って帰る荷物をサクッと片付けとこうか。おっちゃんが来たらスッと帰らなあかんからね。戸締まりしたかな。アマゾとかもうええやないかって言うんやけど、結構ね、私几帳面やから閉めたいなって思っちゃうんですよね。もうその辺も多少ね、いい加減にならなあかんのかもね。いい加減が良い加減ね。真面目すぎるとしんどいんですよ。何でも長続きしない。せやな。斜め45度。いやでも片付いたわ。すっからかんっていうのがこれ、信じられないわこれ。いやほんまね、感慨深い。信じられない、こんな風になるなんて。最初はもうどうなることかと思いましたけどね。ほんまですよ。シャープ12から見返してみてくださいなんてどさくさに紛れてお願いしてみた。私も見返そう。きっと面白い。じゃあ明日休みにしよう言ってた。おじもさすがに疲れてるんやろね。私と一緒になって働いてるから。雨やったら休みにしよう。晴れたら一人で来ようかな。今思ったらね、来たって黙ってればいいのね。一人になれるいい場所やった、ここ。こことかまだ片付けたりし、無結局できひんかもな。まだおっちゃん帰ってきひんかったらもう一回上がってくる。あのカバンを整理してから。よし、一応戸締まりした。スッと出れるようにね。私にせっかち言うけど、おっちゃんもせっかちやな。このレースもちょっとモロモロしてるけど、もう捨てていいんじゃないのかな。私に聞かんといて。どんなんやろ、もう捨てようかな、もうええわってなってくるんですよ。なんかもうだんだん悩むのも疲れる。もうええわ、よく渡すしゃあないわ。でも疲れ切ったとこで捨ててしまうのもありやで。後悔はしない。雨ちゃうの、扇風機。これ動画に収めてないけど、ビニール袋にゴミをすでに入れて用意できてますね。ああこれもういつ終わるかな。1ヶ月で終わるのはまあもちろんなんやけど、もっと早く終わらせたい。ほんま本格的に梅雨はね、始まったら。梅雨とか夏とか怖かってん。嫌だわ。そして、あそこ閉めたつもりだ、なんで開いてんの。怖いこと言わんといてよくらいのに。この動画、そして使えるの。いらんかも。なんか手ぶれしまくって。どうにかしよう。これもう登録者数減るってやつちゃうの、これ。皆さん見捨てないでね。こっちゃんと中入ってくるな。おじは和室のガラス開けてよく出入りしてました。もうなんか障子とかも穴開きまくってる。もうどうせ張り替えするしね、業者さんが。なんかね、あれもこれもなんかちょっと持って帰ろうってなり始めて、なんか家がどちらかっててどうしようって感じ。テイクアウト実家の片付け、乞うご期待。ちょっと一回切るね。汗が流れ落ちてってる、体を。扇風機持ってこうか。それがええかも。お茶も飲み尽くしてしまい。扇風機ちゃうの？フライパン。また他のことしてる。コンロ。これすどうしよう。こうやって苦しむ。やばい。物を捨てるって本当に苦しいし、本当に大変。それが自分の荷物じゃないっていうことがね、悲しいの。捨て力が鈍ってきたぞ。疲れてきて。捨て力が上がるはずやのに普通。まあでもこのパターンで捨て力が上がる時もあるけどね。2階から持って降りてきたゴミをね、処理してます今。扉の向こうで何が行われているんでしょうか。そして冷静沈着に戻ってまいりました。広角でもないから全然入ってへんのか。あの書類なんだっけ。どこにあった書類かもわかんないけど。何驚いてんの。おじに見せてあげようって言うてます。あのおじさんのね、奥さんの名前書いてある、母が。なんでよ。びっくりしました。包丁危ないんですけど。20年前に亡くなったおじの奥さんです。母の妹ね。
私が一人で実家の片付けをし始めてから2ヶ月ぐらい経ってからね、突然連絡があって叔父がね手伝ってくれるようになったんですけれども、普段全然付き合いのなかった叔父なんですよ。それがねもう実の父親かのように私を可愛がってくれて、私も慕ってて、なんかもう神様、私にとって。それを母が予言してたかのようなこのメモにめちゃくちゃ驚いてるっていう状態ですね。叔父のことについては過去動画でもね何回かお話ししてきたんですけれども、この動画の最後ら辺にもね叔父のお話をさせてもらってますので、リアルがめちゃくちゃ気に入っているおっちゃんってどんなおっちゃんってご興味ある方はぜひ最後の方まで動画をご覧ください。なんか長いこと向こうで作業してますけれども、何に突っ込んでるんでしょうか。また突っ込んでる。もうちょっと長いから無言のとこカットします。えらい前の話やな。扇風機取りに来たつもりが片付け始まってるし、移動先に用事あり。これさすごない？これ扇風機のさ、このコードがほらシュルシュルって中入っていくの。これ普通便利やん。これコード鬱陶しい。って言っても扇風機持ってかれへんねん。もうサーキュレーターが3つもあるし、今度扇風機買うときはもう買いたくないけど、あのダイソンの羽のないやつがいい。壊れたらね。そう、ジャグジンやって空気清浄機の機能もあるっておばさんが言ってた。ダイソンやりよる。それですら持ちたくないけど本当は。でもなんかすごいおすすめって言ったからちょっと考えてみようかなと思って。今あるやつが壊れたらやで。買わへんよ。なんだっけ。はい、今日もユニクロファッションですよ。もう今更やで、疲れてるもん。せっかくやから。昨日のユニクロ U のパンツに普通のユニクロのインナーに、さっきちょっと着てましたけどビッグシルエットのシャツでございます。裏でございます。荷物でまた見えません。例のごとくいつも私動画の端っこに荷物が。これね、ビッグシルエットのシャツ、ユニクロ用かな。これこれは普通のユニクロ。こんな感じでめっちゃ気に入ってます。くるっと回ってお尻見せます。そして前へ向きます。お尻隠れます。クマでも隠します。いつもお尻見えてます。クマがおります。こんな感じで結ぶの好きです。昭和と言われても好きです。前だけインもします。もう古い。大きく折り返して腕まくり2回折り返してちょっとタクシー上げて、輪ゴムブレスレット、おばさんの証、いつの間にかついてるというのもおばさんあるある。外します。肩登ってます。これもあるあるです。そして介護の靴、亡き父の遺品です。今日のファッションボサボサ頭、これが決めて。全然決め手になってない。ボロボロおばさんの本日のユニクロコーデでした。ユニクロのためにちょっと着てみましたけども、暑いから脱ぎます。全部閉めたからね。あれここ開いてる。全部閉めた。もうおっちゃん来たらすぐ出ていけるように。でちょっとね、荷物を整理しつつ物を減らしていきますよね。少しの時間でも、ちょっと今動画の編集しようかどっちしようか迷ったんだけど、スケカツはちょっとの隙間時間にもやろうと思ったらできるんですよ。荷物多い系ミニマリストやから。私が勝手に命名。カバンの中ね、必要なものしか入れてないはずやけど、何かと増えてくるんですよ、いろんなものが。何かっちゅうと見直して片付けて延長コード充電なくなるかなと思って。でもさすが iPhone 11 Pro Max ね、買ったばっかりのやつはこれ動画撮りまくっても充電大丈夫みたい。ほんで充電やばい方はね、もう全然使わへんから。セブンプラス着信専用っていうか、あれどこ行ったの。あ、これな、ここここ2台持ちですけれども、費用は5000円ぐらい。 おすすめの Y モバイル。おっちゃんから電話かかってきてないね。編集は今日の夜するとして、荷物をちょっとでも減らすという作業を選びました。おっちゃんが帰ってくるまで手荷物整理するのも基本的に好きです。おっちゃん、おっちゃん、おじがどんな人か話します。今日もすごかった。おっちゃん、まず朝電話かかってきて、モーニングコールですよ。9時半ぐらいかな。まだ寝とんのか、今起きたんやろ、言って電話かかってきてね。モーニングコールでしょ。いや起きてましたよ、言うて。息子が大学行くって言うからね、起きてたんですよ。そうか、それよかったな、とか言って。大学行ったんやったらよかったんやないかって。でもね、すぐ帰ってきてるんですよ。昼ご飯頼むわ、とか言われてね。ふざけんな。手伝い一切せんと。こっちはもうバタバタ忙しいの。
食堂で食べてこいっつって学食ね、盛況で。したら、盛況まずい。もうほんまに。わかるけどさ、わかるけど安くてまあちょっとでもね、栄養バランスのいいもん食べてほしいなと思うじゃないですか。サボってばっかり言ってね、不健康な食生活させてるくせにね、そういうとこはね、うるさいんですよ。一回言うだけね。だけど、多分食べてないと思う、盛況では。吉野家テイクアウトしてた。おっちゃん迎えに来ました、私をね。1時間半後ぐらいなとか言いながらね、だいたい早いんですよ、おっさん。おっさん言うな。おっさん絶対早いかしないけど、もう私のおじはせっかちやし、早いんですよ。せっかちとかもうすることが早いんです、とにかくね。ちゃっちゃっちゃってやらはるから。だからさ、今から飯食うからとか言うてたけど、もうパパパって済ましてくるんでしょうね。あっという間に来はって、うちのゴミも引き取ってくれて、で、ここまで送ってくれて、で、ここで荷物片付けて、それをゴミ集客所まで持って行ってくれて。収集所かな？違う、友達のお家に連れてってくれて、紹介してくれたな、まず。で、そこでジュースいただいて、帰ってきてゴミ持って行ってくれて、帰ってきて、そのおじさんの弟連れてきはって、一回机持って帰るって言って、座卓持って帰らはったんですよ。80手前のおじいさん二人で。70半ばやった。大きな重たい、もう、座卓を車に積み込んで持っていかはって、戻ってきはって、飯行くぞっつって。で、車で、届いとこですよ。もうすぐやとか言って、スッて行かはるんですよ。美味しいうどん食いに行こうとか言って。ほんま、モテる男。イケてる男。ほんで、うどん食べて。で、これ食え、あれ食え、言うて、取ってきてくれて、分けてね、シェアして食べて。至れり尽くせり。そう、ほんで、主人の服をあげたんですよ。で、そんな派手なのはしきれんかもしれんぞとか言うてたのに、昨日も今日も色違いで、うちの主人があげた服を着てきてるんですよ。パーフェクトとはまさにこのこと。すごくないですか？すごすぎて感動する。かなり女の人ブイブイ言わしてきたと思うわ、今まであのおっちゃん。やりよんな。そう、でもさりげなく、着てきたぞとも何とも言わない。あげた服を着てね、さっそうと現れて、車から出てきて、私の荷物を持ってくれて、稼いで、カバンとか。めっちゃレディーファースト。ゴミとかね、取ってくれて、ほんで車に積み込んで。私の方が二回りぐらいでっかいよ。ご飯食べに連れてってくれて、帰ってきて、ほんでまた、私を送り込んだら、また出ていかはって。ほんで友達二人連れて帰ってきはって、今度は二階の、私の学生時代に使ってた家具、全部持っていかはったんですよ。おっちゃん三人で。ほんでなんかこの辺に置いてあったガラクタ、なんか飾りとか、陶器の壺とか花瓶とかそういうのも、なんかお花関係の人やったんですよね。お花関係の人っていうか、まあ趣味でガーデニングやったりとか、お花に詳しい方たちだったんですよ。そのもう庭掃除するような道具とか、みんな持ってってくれた。多分私がゴミになってもかわいそうやからっていうのもあってやと思うんですけど、もう確認とかもしないで、もう全部がっそり持ってってくれて。すごい、もうイケてるジジイたち3人。ジジイも言うな。ほんま。惚れる。惚れ惚れする。ほんで、さっそうと言って。しまって、ほんで私片付けて、お茶戻ってきて、ほんでまた行ったぞ。なんや、分かれへんわ。もうすごいね、もう一日のうちになんかいっぱいいろんなことしてはる。リアルの脳みそキャパオーバー。目が回りそう。私でもよ、この私でも。私も忙しい人よ。すごいわ。ほんで私に疲れたんちゃうんか、休めよ、無理するなよってすごいずっと言うてくれんの。言葉かけ大事。ちょっともうね、皆さん見習った方がいいですよ。世の中の日本の男性方、ご主人たち、見習った方がいいと思う。特にうちの旦那、もうほんま見習った方がいいと思う。あの無神経男、自分好き男。まあいいや、そんなおじさん、もう私の遊び相手、私のお父さん代わり、もう私の相棒、失礼かな、であり、スーパーマンであり。昨日なんかね、これツイッターにもつぶやいたんですけど、もうええか、もう話長なる。とにかくもう帰りもね、スーパー連れてってくれたり、もう話も楽しいし、なんか、この土曜日もね、約束してるんですよ。墓参り行ったり、農家さんなんか野菜買いに連れてってくれたりとかして。めっちゃ楽しみ、もう、楽しいの。おっちゃんのおかげで。もう友達できた。もう私ね、そういうね、こう普段、こう、つるむような友達とかって、ずっと欲しかったんやけど、なかなかね、できないんですよ。やっぱりね、いとこもいますけど、このね、あの地元っていうか、私は住んだことないけど、母の地元やから、その親戚が多いからね、私のいとことかもいるから、いとこの兄ちゃんとかにつるんでもらおうと思って期待してきたんですよ。でも、仕事が忙しそうで、なんか申し訳なくてこっちから連絡するのも。いや別に嫌ってるわけじゃないと思うけどね。わからん。嫌ってんのかな。まあね、コロナもあるしっていうこともあるんでしょうけど、で仕事も忙しそうでね。まあしゃあないね、私のいとこたちは、やっぱり男の子が多いんですけど、働き盛りのね、女房子供抱えた人が多いから、
難しいのかもしれない。ということにしたか。今もね、おじさんの荷物運ぶのに、おじさんが友達2人連れてきたんですよね。めっちゃ仲いいんですよ。楽しそうに冗談言い合って、私の可愛らしい家具とか、ファブリック類とか持って帰るって言ったら、そんな乙女みたいな似合わへんやろとか言うて、なんかこう冗談でね、コケにし合って、笑って、楽しそうなんですよ。わちゃわちゃしてんの。80歳のおっちゃん3人がわちゃわちゃしてんの。男の人って、わちゃわちゃしますよね。私あの大学の時に一人暮らししてて、でそのサークル入ってて男の子のグループによく混ざってたんです。こんなキャラやからみんな男みたいな感じに扱ってて、男友達みたいな感じ、そういう状況でいつもいたらね、みんなね兄弟のようにっていうか、なんていうの、もう男の人ってなんか友達付き合いが女と違うじゃないですか。なんかこうネチネチしてないし、したたかじゃないし、ざっくばらんで腹割ってて、仲間意識が強くて、本音で喋り合って、だから相手のことも罵るっていうか、なんていうのかな、バカにしたり、冗談で、平気で言ったりとか、気さくな感じ。そういうのがすごく好きなんですよ、私。自分もそういうタイプやから。でも女の人って難しいんですよ。それできないね。その時は笑ってても、陰でなんか傷ついたとかね、きついあの子とかね。あんな言ってくるんやけど信じられないとかね、いろいろあるんですよ。こっちでつるんだらなんか私入れてくれないとか、あの子と遊んじゃダメとかね、もうそんなんもう大きくなっても大人になってもあるでしょ。ママ友の付き合いとかね、あんまりこれ言ってたら炎上するかな。いろいろあるんですよ。そういうのがもう私はめんどくさいって言ったら怒られるんかな、これ嫌なんですよ。なんかもっとドライな付き合いがしたい。ドライやけど濃い。うん。本当の本物の付き合いをしたい。私はもうリアルやし、本音やし、ズバコンやし。ズバコンってわかる？裏もしたたかもないんです。ないっていうか、まあしたたかって、いい意味でのしたたかみたいなのはありますけどね。もうそう、お互いにメリットあっての付き合いみたいな。っていうかみんなメリットがあるから付き合うわけじゃないですか。一緒にいて楽しくて幸せになるっていうのはメリットでしょ。うん、だからそういうのがあるから付き合うわけじゃないですか。もう喋りに夢中になってたら帰ってきそうや、お茶が。そう、帰ってきたか。そう、とにかく楽しそうやったんですよ、おっちゃんたちが。なんか羨ましくてね、私そういう人いないから。はーい、お待たせ。はいはい、本日もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタン、コメントもお願いします。Twitter、インスタもやってます。それではまた。